離陸します。これ今 N モードですか？ N。結構音しますね。音もそうだけど、難しいよこれ。まあ N だったら別にあれかな。じゃあスポーツモードいきます。おお、早っ。怖っこれ。FPV を見てる感じ。確かにそうですね。かっこいいですねこれね。ただランプはあれなんですけど、全開でいってもこれまでしか傾かない。これまでしか。これちょっとスポーツモードでやってみます。スポーツモードだと結構傾きますね。いきます。スポーツモードの全開です。早い。いい動きしますね。これ FPV で見た方が楽しいですよ。うわ早い。早いな。これでも時速100キロ出てないですよね。いやでも結構いい速度出てる。180ぐらい。これで操作できる自信がある人はいいけど、怖いと思うよこれ。はい、片手でノーズインサークルやってます。はい。これバッテリーアラーム鳴らないね。この赤いランプで教えてくれるタイプだね。ちゃんと見てないとこれ危ないね。下ろします。おー、かっこいいわこれ。